さあ始まりましたガチンコビリヤードクラブ久しぶりですね。おかえり。久しぶりです。赤部始めまして。いつも見てるよ。ありがとうございます。私も見てますか。本当ですか。やっとですね、はい、ここの新しいスタジオに僕が今日初参加です。意外とちゃんとしてる。素晴らしい。すごいね。こんなところでやってんだ、はい、俺近所だったら毎日来たガチンコビリヤードクラブ括弧仮。赤ビは今日何回目ですか。3回目。今何習ったの。ハーフ、うん、ハーフ入れたとこまでね。ハーフボールの厚みをもう練習してる、はい、で、はい、今日は何をやるんですか。アングルポッティング。アングルポッティング、もう何言ってるか俺全然わかんない。アングルポッティングって何ですか。ハーフと、はい、まあ、ハーフもアングルポッティングなんだけど、はい、フルボールとハーフやったから、はい、今日はその間スリークォーターとクォーターあります。だからあのカメラに向かっていくと、ハーフっていうのは、まあ、だからこれを狙うとしたらこういうこと。そう、半分なんです。こういう厚みで半分ぐらいやったらあそこに入るかなっていうやつ。 そうそう、それのアングルポッティングって何ですか。どれ。これがフルでしょ、はい、これハーフ、ハーフ、ここがスリークォーター、はい、分の3、はい、そしてハーフとファインカットの間、こう、はい、ハーフ4分の1。そこと、こことフル、ここやった、はい、で、今日はどこやったの。ここがファインカット。スリークォーターと、はい、スリークォーターと、はい、あとファインカットと、ファインカットとハーフの間のここ、うん、これがやる。そうです。この球を大丈夫。余裕。余裕難しい。これ俺も難しいもん。一緒にやりましょう。やりますか、はい、じゃあ首を練習しましょうかね。はい、じゃあ行きましょう。しゃあ、ガチンコビリヤードクラブカッコカニ。それではスリークォーターちょっと説明したいと思うんですけど、はいはい、まあ9ホールをサイドから入れますよっていうところ。もう手玉入れちゃう。ここ、そう、ね、ポイント置いてるね。そう、こことこのポイント置いてる。そう、この厚みを、はい、厚みでその先のオブジェクトボールをサイドポケットに、ポケットインすると。そう、あ、これもいけんじゃないの。そう、これほとんどフルボールなん、フルボールなんだけど、フルボールに当たっちゃうとまっすぐ行き過ぎちゃうから、うん、ちょっと左に当てるとナイボールはフルボールよりかは右に出てサイドポケットに入りますよっていう、はい、その時にまあ見てもらったら分かるんだけど、はい、ここが半分でしょ、はい、半分の半分4分の3、はい、ここに当たると入りました。はい、まあとりあえずやってみましょうか。もう3回目だからね、はい、そうそうそう、やってみようか。やってみようか。カピオ、カピオは何やってるんですか。ライバーがメインです。何、ライバー配信。あ、ライバーっていうの。はい、そうなんですよ。そうですか。ライブ配信をメインに。ライブ配信、ライバーみたいな。ライバー。そして今、そして今、全然わかんない。何なのそれ。なんだろうな、ライバー。ライバーですよ。ライバーです。そうですか。はい。じゃあとりあえずライバーの発表やってみましょう。はい。はい。お願いします。あの8番に向かっていくのに行くんですよ。はい。そう。これもハーフボールとかと一緒、はい、もうセンターボールストライキングで綺麗に。はい、はいはい、プレッシャー、はい、プレッシャー、イメージ、オッケー、よろしく、はい、オッケー、はい、はい、へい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 、全然ちゃいましたね。なんで、通りでしょ。なんで、この辺来ましたよ。変なとこ行っちゃった。なんで、みんなだから後ろ当てちゃう。なんでだ。ガチンコビリヤードクラブカッコカリ。今ふと思ったんだけど、はい、金子くんこれさ、うん、普通に入れるじゃない、うん、もう本当何も考えてないけど、考えたとしたら、はい、何考えてるかね。ちょっと発表会しようか。何、もう一回。でこれを入れるとして何を考えてるの、うん、どういう手順でやってる。
まずはイメージボールを、ここのイマジナリーボールを、はい、俺はもうやっぱり見つけました。やってるそれ。やってるやってる。一応一応やってる。もう今はね省いて、もう厚みが完全にさ体が覚えちゃってるから、うんそうだね、このオブジェクトボールが、あの違う、キューボールが、はい、ここに当たったらこのオブジェクトボールがこう転がるかなっていうのがもう見えちゃう。見えちゃう。見えちゃう。見えるよね。あのいろんなこと端折ってやってるけど、基本戻るとこれ入れたら2億もらえますって、うん、めっちゃ震えるけど、これもし外したら急ミスとして外したら2億円払ってくださいよ。もうこの究極の中外しはしないよこんな、うん、もう今から言ったらね、そうけどそういうもう訳も分かんない極限状態になったとしたら、うん、やっぱりそのオブジェクトボール、うん、イメージボールをやっぱりイメージしていろんなことチェックします。あそこに向かってつこう。で、この白いボールの、キューボールのどこつこうか、それを、この強さでついたら、黒い8番がこう転がるんじゃなかろうか、イメージしてます。あと大事なのは、ここで止めてないです、このラインが。ここまでいってますよ。キューボールのイメージが、そう、エイミングラインがここまでいってます。なので、昔はここで止まってたんですよ。このラインがね、イメージのラインが止まってたのを、今はこういう長いラインで見て、こういう長いラインで見て、はいはい、あそこに向かってこのキューボールを転がせば、その通過点にあるこの黒いボールがここに当たるんじゃないか、はい、ここに当たったらこう進むんじゃないか、というイメージしてます。そしてそしてやってそのイメージ通りつけるかどうか、うん、構えるでしょ、うんうん、でその時にライン上に右足を置く、うん、で、できるだけ今俺赤ピオを見て思ったんですけど、はい、俺はこのラインを失いたくないんで、そこのライン上を見てますよ、ね、こうやってここに入ろう、ここに入ろう、アドレスって言うんですけど、はい、これを今ね、ここのライン見えてるじゃん、はい、今見えてない人もいると思うんで、画面で見てる人は多分見えてないと思うんだけど、はい、俺は見えてるんです今。俺も見えてる。このラインが、けど今ね、赤ピオがね、はい、あの福田さんに教えてもらった通りにね、はい、やってるから中立に構えて、右足、左足って手をここにこうしてんの、こうやってやっちゃいます、ね、ここ上見てるから、もうこの下のラインがもう分かんなくなっちゃうね。そうか、あ見えてないもん、このエイミングラインは。あの、見えてるか、ここまでで止まってます、私も。あその先見てない。あ見てない。あ一応 ね、そのラインが見えてるけど、はい、ここ上見てるから、ね、この上見て下見たらもう消えてるから。確かに。消えちゃうの。消えちゃう消えちゃう。普通の人は。あそう。そうそうそう。普通の人はなかなかこう消えるから、これを見失わないように俺だからこうやって置いて、はい、入れる右足。はい、こうまだ見えてる。はい、左足。あまだ見えてる。で、もうあんまり高くいかずに、そのライン上にアドレス。あ、ここのラインに合ってるから、多分このままつけば、はい、入るんじゃない？入るんじゃない？入る、うん、入った。あっ！って、ついてます。なるほど。で、あの、ファイナルバックスに入って、その後は？あ、だから、あの、はい、フィニッシュも、じゃあ、つまり、考えてますよ。これで止め、あの、球を出さずに。スコアとか、あ、フィニッシュの長さを考える。もうフィニッシュの長さも考える。そう、方向と。はいはい、方向と。ああ、そうだよね。だから、手玉が転がる方向も大体分かります。うん、この球ボール、白いボールが、今ここで入って、はい、おそらく、俺がこのショットをすると、もう一回いきますね、はい。今のエイミングライン見て、入ります。入ります。今まだラインが、このラインが見えてる、はい。見えてる。そこに向かって、アドレス構えます。フェザー、入るかな？真ん中をつく。この差で、強さでつく。この差で、あの強さでつく。で、この同点だから、入ったら、ボールが、ちょうどチョークに起きて、これぐらいに止まるんじゃないか。みたいなところまで。ついたら、はい、手玉が、キューボールが、ここチョークに起きて、こう転がって、この辺に止まるんじゃないか。はい、みたいなのも見えてます。俺も見えてる。で、で、ついもう一回いきますね。で、さあ、ここ、入る？入る？
それは良かったね、今日。いや、良かったです。なんかもう、だから抜けてる部分を埋めればいいの。はい。ガチンコビリヤードクラブ、カッコ仮。アングルポッティングテスト。何？そのアングルポッティング自体が俺よく分かってないんだけど。何アングルポッティング？角度がある。角度があるからです。角度があるからです。これね、今置いてあるこれ、はい。そうそうそう。まずは3クォーター。これは3クォーターの厚み。ただね、このテストは一応やってもらって、はい、できないの前提で補修してるの。はい、それを、はい、まあ、ワンポイントです。はいはいはい、ね、なるほど。ただね、成功しない方がいいんだよ。いやいや、成功できることしたらしたらいいんだよ。そんなもうパッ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 。じゃあ、まずは左スリークォーターからいきましょう。じゃあ、これをついて、8番を向こうのコーナーに。2回ついて、1回出れば、はい、合格。2回そうじゃない。2回だって決められちゃうと俺の出番がないんだよ。そうですか。これ2回じゃ入れられないな。俺 B 級の時でもこれやったら震えんな。大丈夫でしょ。大丈夫だけど赤系は大丈夫じゃない。そりゃそうだよ。赤系は何無理だよ。集中してる。赤系集中してる。嘘です。ただただ喋ってるだけだよ。うちらの会話には気にしない。これノーヒントで言ってんの、いつも。うん、一応だからほら、俺のヒント、スーパーヒント出してるじゃん。出したの？僕は聞いてない。あれ？やったじゃん、だってさっき。俺と、はい。ああ、それやったよ。そりゃそうだよ。すごい豪華じゃない？いや、豪華ですよね、一人。いい、やべえ、もう入ってくんでいいから、もう集中しよう。本当豪華だよ。こんな番組ないよ。2回目で入れるから、1回目はだからこの辺かなっていうところで厚みを覚えておいて。どうぞどうぞ。お、いいね、いいよ、いいよ、今具合良かったね、いい。だってやったの覚えてないじゃん。フルボールから見るってやったでしょ。え、ちょっといいよ、何使ってもいいですね。やってください。フルボールからやったらいいでしょ。そうですよね。スリークォーターはフルボールから。いいよ、一力で頑張って。大丈夫、大丈夫。すいません、すいません。すいません、すいません。こき使われちゃう。こき使われちゃった。ついてるだけだから正解だよ。ここにポケットあったらもう100発100中100発100中。はい、じゃあこれを福田さんどうするの。一応まあ
左スリークォーター失敗しても右スリークォーターも一応はやってもらうんだけど、はい、まあ角ひどいからもう補修します。はい、補修しましょう、うん。ガチンコビリヤードクラブカッコカリ福田豊のスキルレベルテスト。何あるんですか今日。このスキルレベルテストがあれよ、例の、はい、あの首レース。なるほどね。これはできないと、まあ、それはそうでしょ、もうプロだから、プロを目指すわけですから。もうこんなところでつまずいてるようじゃプロにはもう到底なりませんからね。もうどんどんそういうテストをやっていきましょう。で今日は赤ピオはハーフボールまで来てるの。これこのボールも入れるの。そうハーフで、はい、いやこれも意外と簡単そうで難しいですよ。難しいです。そう左ハーフ右ハーフとサイド入れてコーナー入れて、はい、あとロングコーナーなんですけど、はいはいはい、これができたらとりあえず絶対セーフっていうところまで来てる。ああなるほどね。優秀なに。ああなるほど。じゃあもう行きましょうか。とっとと行きましょう。はい、なので3チャンスのうち1回入れれば次行けて、はい、どんどん行きます。はい、わかりました。これスキルレベル4です。はい、行きましょう。行きましょう。はい、じゃあ左ハーフ、はい、3チャンス。ちょっと乗らなくていいですか。やります。ネットビデオ出てきましょうね。はい、このチョークがなかったら、はいはい、俺しか使ったいけないってなったら俺世界チャンピオン。それぐらい大丈夫。マジで。そうなんですか。本当に間違いない。誰も使っちゃいません。俺しか使っちゃダメでした。俺世界チャンピオン。チョークの稲見さん。もうなんかいいね。最近急に緊張感出るでしょ。テスト仲良そうなんですよ。集中して。精神統一。どれだ。赤ピオも決めることができるのか。おお。やったー。耐えた。エルボー。やば。簡単にやった。面白いでしょ。3クォーターあんだけ苦労してるのにハーフは何感覚ないんだ。いやけどね難しい。俺これ、ね、左手でこれ入れろって言ったら厚みも分かるんだよ。俺はもう厚み分かるのに左手で入れろって言ったらやっぱ緊張しますよ。そうできないから。いや左利きなんだよ。いやいやだから俺がね、まあ、左利き同じぐらいのレベルになってますよ。いや難しいよ。よく入れたわ。はい、じゃあ次行きましょう。大丈夫大丈夫。まあ暴れかせないの。優しい。プロだ。プロだ。プロですか。来週のプロだ。違いましたね。はい、2回目。はい、はい、やばい。パニック。パニック。こっちだったとき、こっちだったときは、こっちだったとき。どこに、キューバがどこに当てたら、キューバがストップゲットな。
まだ熱いです。あ、でかいですよね。あー、こちら。ドラゴン福田の女子プロへの道。ハーフボールドリル、ドリルというか、まあ赤木をハーフボールちょっとつまずいてるから、はい、でもね、みんな失敗してるよね。ハーフボールね、まあ最初の壁だよ、はい、アングルポッティングの、はい、でもハーフボールってやっぱりいっぱい狙い方があるんだけど、はい、その一つとして、はい、その点スポットで見る狙い方、はい、使ってる？それ。まあ、スポットも、はい、そうですね、でやったりしますね。点で、点と点を合わせるみたいな、そう練習やってますね。その点の狙い方を覚えるのに、はい、もう画期的なトレーニングボールが。なんですか、可愛くないこれ。可愛い。まあ、まあ、可愛いっちゃ、可愛い。何何これ、なんですか、これね、カットショットっていう、はい、トレーニングボールなんだけど、はい、これいっぱいクリスマスプレゼントみたいになってるでしょ、うん、クリスマスプレゼントの柄を、使って点を見つけるの、はいはい、これ今適当に置いてるんだけど、はい、サイドポケットに入れようと思った時に、まあ、この辺ですかね。そうそう、これ僕らはもう分かるじゃない、はい、スタンディングポジションの時に、はい、なので赤ピオは分かんないじゃない、はい、何が何だか分かんないじゃない、はい、なので狙ってるポケットのまず真後ろ、はい、このボールここに入れる、はい、真後ろに来た時にここにいるじゃん。あ、四角がいる。四角がいるじゃん、黒の四角、はいはい、ね、この黒の四角をまずここだって見つけ出すのね、はい、したらこっち9ボールの今度真後ろに立つの、はい、そうすると黒の四角が見えるじゃない、はい、その黒の四角に、はい、9ボールのこの白の方の右ハーフ、まあ、右側だから、はい、白の左側が当たるじゃない、こうやって、はい、なので、はい、こっちのあの四角に当たるところはどこだろうなって見るわけ、はい、そうしたらどこだと思う？これちょっと今見たんだけど、これこっちにもガラガラって入ってる、うん、どこか見つけられるわけよ、はい、分かる？こうでしょ、うん、ここ来たから、まあ、ここら辺のどれかなになるわけ、赤ピオ的にはどれ、白いボールは三角、そうだね、何色、紫黒でしょ、黒、え、黒じゃ、黒か、黒三角ってもうね、うん、見えるわけ、確かに黒三角がある、はい、そしたら球で、はい、さっきの黒四角と黒三角をこう結ぶのね、それのセンターボールだから、はい、そのラインを平行移動して真ん中、はい、これがいつもこうやってるラインになるわけ、はいはい、それでウォークインするじゃん、はい、そうするとまだいてくれてるわけよなのでずっと狙えられるっていう、おー、そういうボール、そういうボール、じゃあそれちょっとやってみましょうか、やってみよう、はい、ついこの間はこの厚みで赤ピオは入れれませんでした、そうだよね、俺らノーアドバイス、ノーアドバイスで、とりあえず今だったらできるから、できるのかどうか今の手順でできれば、まずは向こう見に行って見つけました、見つけました、はい、四角です、うん、黒四角、黒四角、こっちはそこに当たるところの黒三角、はい、そうそう、でセンターボールに動かして、はい、で
オークインします、はい、もう入りそうだもんね、すでに、はい、したら、まっすぐ見て、まっすぐそんな簡単に行かないでしょ、リアルと見て見て見て、これさ、これだけでもう一発目でこう来たじゃない、はい、またでこれ適当でいいよ、適当でいいよ、ラララララってシャープして、それでまた同じ手順でやって、今度また見つけて、まっすぐのところは、はい、赤の丸ですね、そうだね、下に送ります、これ絶対いいや、すごい絶対いいや、確かに赤の丸に、そう、に白が当たるところ、ね、赤の緑、うん、見つけた、見つけた、進んでその前に立って、はい、ただもうエーリングラインももう見えてる、見えてる、はい、じゃそれに合わせて合わせて付き合わせてロックインして同じとこぐらいでした、ね、暑いね暑いね、したらいや、ほんとちょっとやっぱりそういう風に見えるのか、メトラドラドラドラだ、それでやるとでも分かりやすい、ここだっけ、分かりやすい、だから今は、はい、分かりやすいですよ、まあ赤、まあ緑かな、はい、緑の四角がね、はい、見えます、俺は緑の四角、はい、緑の四角が見えて、それに合わせて、だからこれも緑の四角だ、お、緑の四角、緑の四角、チャンスタイムだ、チャンスタイム、この緑の四角を緑の四角にぶつければ、うん、嘘だ、めっちゃ簡単これでも俺ら分かっちゃってるからね、赤ピオさ、だからさっきのが、うん、赤ピオが自分で見つけたところがここじゃん、うん、だからもうちょっと薄く山張ればいいわけ、はい、分かる、分かる、こっちは一緒でいいよ、はい、こっちをだからもうちょっとあの薄めのところにすればいい、薄めのところっていうのはもうちょっと端にすればいい、それでやって、わかりやすいですね、でもこれ見つけた、こっちは見つけた、まだ入れてないから赤丸、本当だよ、赤丸、赤丸で赤丸見つけた、こっちはちょっとさっきよりちょっと、そうそうそう、そういうこと、お星さん、そう、お星さんまで行ったら、はい、さっきよりかは薄く当たるじゃない、はい、そうだよね、そう、これ絶対いいと思う、やっぱりけど、これで練習したらさ、なくなったじゃん、そうだからすぐなくそう、まず一回入れなさい、入れなさい、まず入れなさい、出てる、うん、雰囲気出した、雰囲気出てる、ほら来たよ、オッケーオッケーオッケー、そうでしょ、下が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 、忘れないうちに普通の玉来ました、普通の玉来ました、下にまた手順は一緒、こっち見に行って、はい、真ん中見つけた、はい、もう赤い星が見えるんじゃないの、あ、見えてきました、こっちの赤い星が見えてる、そしてこっち戻ってきたら、はい、ここにハードボールで、はい、ようさっきのほら入ったのでそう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 、はい、出ます、見つけたもん、入れね、まだ入るなと、はい、よし行こう、頼っていうことだよね、はい、よし行き、はい、そこ見ます、そこ見ます、見つけた、はい、そっちから、そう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 、さっきはちょっと攻めすぎ、攻めすぎたからもうちょっと時間だよと、そうそう、このね、それが多分細かくなったと思うよ、今まですごいざっくりだったのが、あの自転車のあの小石をかわせる感じになったよ、すごい、はい、ナイス、すごい、分かりやすい、マジか、ほら、これいや、まずいわ、大丈夫、すごいわ、やるね、これ使えるね、ガチンコビリヤードクラブ、カッコ借り